車高島平行きです。神保町、神保町。3番線は各駅停車日吉行きです。神保町、神保町、都営新宿線、半蔵門線はお乗り換えです。3番線は各駅停車白金高輪行きです。目黒方面は白金高輪でお乗り換えください。神保町、神保町、都営新宿線、半蔵門線はお乗り換えです。3番線は各駅停車日吉行きです。神保町、神保町、都営新宿線、半蔵門線はお乗り換えです。3番線は各駅停車日吉行きです。